Wi-Fi テザリングを設定する方法をご説明します。 Wi-Fi テザリングとはスマートフォンの回線を利用してパソコンやゲーム機などをインターネットに接続させる機能です。 Wi-Fi テザリングを利用すると外出先でもいつも通りにパソコンやタブレットなどでインターネットに接続できます。それでは設定してみましょう。まずはじめに AQUOS SENSE 3SHV45 に接続するための情報を確認します。ホーム画面で基本機能をタップします。設定をタップします。ネットワークとインターネットをタップします。テザリングをタップします。 Wi-Fi テザリングをタップします。ここからネットワーク名とパスワードを確認変更できます。続いて AQUOS SENSE 3SHV45 のテザリングをオンにする設定を行います。右上のスイッチをタップしてオンにします。注意文を確認し OK をタップします。これで設定完了です。先ほど設定確認したネットワーク名とパスワードを他の機器に設定しネットワークに接続してください。